いたします。お年寄りや体の不自由なお客様、妊娠中や重要者をお連れのお客様には席をお譲りください。なお、優先席付近では、混雑時には携帯電話の電源をお切りください。それ以外の場所では、マナーボードに設定の上、通話をお迎えください。ご協力をお願いいたします。お待たせしました。まもなく発車します。
乗車ありがとうございます。次は、道路
車ありがとうございます。次は、八中宮前、宮前です。
いたしました。まもなく発進いたします。ご乗車ありがとうございます。次は貝塚終点です。お忘れ物のないようにご注意ください。あの看板におなじみの母の心でお手伝い、マザーホームでお降りの方は早いにお降りください。まもなく貝塚